はい、皆さんこんにちは。元気なおじいです。さあ今回はね、ちょっといろいろね、ネットの内容を今話題になっているのを見てると、まあ物騒な世の中だな日本はっていうね、そんな感じだね。で、例えばね、今ニュースでね、ちょっと話題になってるこれね、バイク2台で走ってて80代の女性自転車にね、当たって骨折させて、でそのまんまね、もう靴持って逃げる、ね、白バイが追いかけたけどね、追跡やめてね、ひき逃げ逃走で、なんでこういうことが起きるのかっていうと、やっぱり「おすげえやろね」っつってね、「ああちょっと当たっちゃった」あーって言いながらね、あーごめんねーってね、あーこの1位の人は当ててくる人ねーって言いながらね、わーってかね、だからこれが当たり前のように教師が普及してるからね。なのでGTA のようにね、とにかく通行人とかにね、バーンと跳ねても、あーごめんよーって感じでね、タッと逃げる、もうこれが当たり前の性格なんだね。本当もう GTA 感覚で、後ろに白バイがいても、おてか巻くっていうね、もうゲーム感覚なんだよ本当。やっぱりね、その実写も使いながらね、その暴走どうかなと思うけどね、嘘つきのリアルリアルってね言いながら、そういう犯罪を助長するようなね方向に、みんなこうなっちゃうのも、そういうのが原因だよね、本当。まあ、このニュースは、ここらに最後貼っとくけどね。あとは、もうリアルストリートファイターみたいなね、変なの、おいじゃん、だ、アベマとか、ああいうこの、チンピラの喧嘩みたいなのあんじゃん。なんだっけ、最近負けたの、名前忘れちゃった。ほら記憶ぶっ飛んじゃったね。本当そういうの見て生きちゃうっていうね、高齢者も増えてるみたいで、おっちゃんがね、今話題になってるのはこれ、ね、ウィード視点いけるかな、再生できるかな、無理かな。お兄ちゃん手出したかんで、お兄ちゃんまだやっていったんで、やっとるね、したるね、やっとるね、いいよ、もうお兄ちゃんいいよ、いいよお兄ちゃん、お兄ちゃん手出したかんで、絶対おじさんやめときな、もうお兄ちゃんこのままでいいで、もうお兄ちゃんが悪くなくなるから、悪くなくなるから、もう手出したかんで、絶対。これはコンビニと、コンビニでおじさんと若者がの喧嘩が発生したってことだよね。で、コンビニに来る前に自転車のおじさんが、若者が運転する車の進路をね、妨害して交通トラブルの喧嘩が起きたっていうことらしいんだね、これね。お兄ちゃん手出したかんで、お兄ちゃんまだやっていったんで、やっとるね、したるね、やっとるね、いいよ、もうお兄ちゃんいいよ、いいよお兄ちゃん、お兄ちゃん手出したかんよ、絶対おじさんやめときな、もうお兄ちゃんこのままでいいで、もうお兄ちゃんが悪くなくなるから、悪くなくなるから、もう手出したかんよ、絶対おじさん、いい、もうそういうのいいから、お、ね、こういうのが普通の傷害事件だよ ね、 これね、こういうのがね普通にあるんだね。でもねちょっとびっくりだけど、
本当ね、テレビの見過ぎ、ゲームの見過ぎ、ね、おかしな世の中だね、本当に。交通トラブルだったら、どんどんね、交通課に呼んで、白黒つければいいのにね。だから本当、おかしいんだよね、その、交通トラブルで、これは暴力って、なんでわからないんだろう。ね、これが交通トラブルと言いながら、なんか文句があるんだろうけどね、なんでこの犯罪を犯すんだろうっていう、これがね、不思議なんだよ。だから結局、いろんなことをね、棒に振りながら、ね、その覚悟で、やってるってことだけど、ね、いろいろ見てると、ね、ツイート見てると、このお兄ちゃんも、結構なんかこうやってそうだよねって感じでね、ただ逆に手を出したらやばそうだねみたいな、そういうのはあるけどもね、でも何もトラブルの解決にならないよね、こういう暴力っていうのはね。いろいろ賛否両論ね、 X ではあるみたいだけど、でもこういうことに耐えるね、これすってこう避けないでね、こう受けてね、それでもこう耐えながらね、手を出さないで耐えているっていう、そういう気持ちがないとね、競技スポーツねできないからね、本当。どの道立派だなと思うよね。ムカつけばパンって一発行く話だしね、ちゃんとそういう自分をコントロールすることができる人とできない人の違いだからね、本当ね、今の世の中見ててもね、こういう変なのが多いし、ね、で逃げればなんとか、ね、なっちゃって思う人も多いし、ね、ゲームのやりすぎ、ね、こういう引き逃げとか起きる原因っていうのはね、やっぱりそのズランツーリスモがほとんど 99% ね、ぶつけてもあれをごめんよみたいなね、リアルだぜ、逃げ切っちゃったぜってね、パトカーバラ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 出してね、逃げろみたいなね、そういうのを見てね、これリアルだからって真に受けてる人が、ああ逃げれるんだってね、ぶつかっちゃっても逃げちゃえばいいんだってね、そうやって思う子供たちがいても不思議ではないよね、本当。そう思います。とりあえずね、追いかけられようがないでしょうかね、とりあえず追いかけられて、何かこう見つかって知る場合に、その追いかけられてるんだったら、巻くの無理だからね、本当に。で、その途中でもし事故を起こしてしまったら、とりあえず人命最優先でね、救助して、ね、謝ってちゃんとその処理をしないと、ね、それはそれで別だよね、本当。80代のおばあさん骨折ってことだから、おじいのね、おばあちゃんは、やっぱりその80代ね、でちゃんと自分で歩いてたんだよ、ちゃんとね、元気で、でスーパーに毎日お買い物行くんだけど、その時に向かいから来た大型犬を運転散歩してるね、ちょっとすれ違う時に大型犬がね、おばあちゃんにバンってこう押しかかって倒されて、ね、で腰の骨落ちちゃって、でそれからずっと長く寝たきり、病院の入院になっちゃって、で戻ってもう退院することなくね、亡くなっちゃった、もうそこで人生がね終わってしまった。だからそこからしばらくね、どれぐらいかな、押し倒されてからどれぐらいかな、1年
2年ぐらいは生きてたんかな。だから本当にずっと腰の骨折ってね、もう年に戻らないじゃん。でそこで亡くなっちゃうまで病院から離れられない状態で、まあ、それが本当その人の、俺はおばあちゃんの人生の一部として、うん、本人は受け入れられないよね。動けなくて痛くて苦しくて目が開いて寝るまでね、ずっと苦しくて、それをもう最後死ぬ瞬間まで、ね、拷問と同じよねそれってね。まあでも散歩中の怪我なんでね、本当当時はなんかそういう保険とかそういう制度も何もないしね、ただお散歩中に倒されちゃったごめんなさいみたいなね、うん、まあそんな感じで終わっちゃったよね、うん、まあ身内は怒ってたよ、ちゃんと責任取ってもらわないとしてね、怒ってはいたけどそういう時代ではないんでね、うん、結局運が悪かったねで人生を落としてしまうことになった。だ今回はあの命に別状はないけどね、足の骨を折ってっていうね、まあ、それでひき逃げするっていう、うん、だ本当ね、更生するチャンスを与えるとしたならば、やっぱりね、そのちゃんとこれひき逃げしたらね、一度その罰としてはね、同じように自転車で逃げられないようにそこに固定して、でその親族が運転するバイクで同じようにバーンとぶつかって骨を折ってあげる、ね、目には目をってことで、まあ、同じことをしてあげる。で、その後ブーンってね逃げちゃってね、逃げられてその場で倒れて、その姿をずっとね、うん、体験させてあげる。でそこからまあ骨の治りはおばあちゃんよりもね、まあ、早いとは思うけども、ね、それをやっぱ体験させてあげないと、うん、なんとも思わないだろうね。結局反省もしないし、運が悪かったと思うだけだから、またね同じことすると思うよ本当ね。まあそういうことでね、ストリートファイターのたぬきおじさんはね、頭悪そうなんで羽生さんは変わらないよね本当ね。はい、そういうことでね、まあどうしてこうなっちゃったか、ゲームの世界と同じようなことが日本の中でね、あちこちで毎日毎日起きてるね、そういったものに巻き込まれないようにね、自分は気をつけていても巻き込まれてしまうってことがあるからね、本当に。本当おじいも結構最近もぶつけられそうになったりとかね、結構あるよ本当、うん、あとあご出しババアとかね、食いって本当交差点一時停止無視でノンストップでパーンって目の前うおーみたいな、ここ突っ切るみたいなチャレンジャーもいるし、ね、本当ね、ドラでこう公開してやりたいぐらいだけどね、追っかけてて本当公開したいぐらいね、そういうの結構多いんだよ。まあそんなわけでもう日本は平和ではないのでね、毎日無事にその日一日をね、無事に生きて完走するっていうのがものすごい難しい時代になったからね、必死です、ね、はい、そんなわけで終わりますね。こういうのが身近にあるから気をつけようね本当、うん、みんなもう引き逃げ当たり前の時代ね、うん、ストリートファイターも当たり前の時代ね、だってメディアがそれを持ち上げてんだもん、ね、でそれをまたヒーローとしてるから、ね、それ見た勘違いしたおじいさんがストリートファイターになっちゃうんだよ、ね、はい、終わります。嫌な日本だね本当ね。